どうも皆様ごきげんよう、クーです。それではドラゴンクエスト11続きをプレイしていきましょう。さて、これまでのあらすじです。仲間を探しながらラムダを目指す勇者たちはシルビアの船で大海原へ旅立つが、一行の前に魔王の配下六軍王のジャコラが現れる。ローはグランドクロスを放つが、ジャコラには効かず、ジャコラの攻撃により勇者は海に投げ出される。海に落ちたはずの勇者であったが、目を開けると見知らぬ草原が果てしなく広がっていた。そこで出会った預言者と名乗る不思議な人物は、勇者の力は魔王に握りつぶされるようなやわなものではないと勇者に説く。最後に預言者から世界を救えと言われ、ふと気がつくと勇者は海岸に降り、仲間たちから奇跡的にジャコラの追撃を振り切ったことを聞く。その時勇気を胸に雷を手にという光の文字が夜の海に浮かび上がるのだった。といったまでが前回までのあらすじです。はい、では前回からの続きですね。とりあえずネルセの宿屋へ行こうと言ってるので、泊まってみたらいいのかな。とりあえず泊まってみよっか。休んで、あ、待って、止まらないといけないんだよね。さあ、止まってみました。お、あ、え、何？ムービー入った。おくし。口惜しい。亡霊？え、こんな夢見るの？怖くない？これは。後悔という名の鎖や。この身を縛りつける。私は何もできなかった。無力な存在。もしあの日に戻れるのなら、地獄の豪華に焼かれても意図はない。ああ、口惜しい。さまよえる亡霊ですね。え、こんな夢見るの？私の願いを受け止めて、あの人を暗い絶望の闇から解き放って、私の声をどうか誰かに届いてお願い。あ、はい、見た。それでは噂通り全員が同じ夢を見たわけじゃな。口惜しいと嘆く戦士の夢を。なんだか必死に助けを求めてたわね。できれば手を貸してあげたいけど、手がかりなしじゃお手上げだわ。そうね、なんか情報が他にあれば。あの戦士の甲冑に描かれた紋章は、あ、そうなの、紛れもなく。あ、そっかそっかそっか、ユヌノアのものじゃ。ロー様のペンダントと同じ紋章入ってるか。そういえば世界が闇に覆われてからユヌノアがどうなったのかも気になる。なんかさらにひどいありさまになってるって言ってたよね。様子を見に行ってみようかの。ユグナー城跡地に行けばいいのかな。ちょっと行ってみるか。ユグナー城跡地、あ、はいはい、オッケーオッケー。よし、じゃあそこまで多分他に何もないだろうから、じゃあちゃっと移動しますね。さて、ユグナー城跡の方まで着いたけど、うわー、もっとひどいことある。え、お墓どうなった？あれ、お墓この辺になかったっけ？まだ先？あれ？ネズミはいるけれども、あ、お墓あった、大丈夫だ。ユグノア王アーウィンと王妃エレノはここに眠る。お墓自体は無事か。え、なんかこっちにあるよ。え、なになに、ここ。え、あ、宝物がある。前回気づかなかったな。ユグノア甲冑絵図、ユグノアの兜、ユグノアの鎧。へえ、そんなのあるんだ。全然気づかんかったわ。あれだね、レシピとかもそろそろ溜まってきたから。うーわ、岩が焼けてるの。相当な熱量っぽいの。あれ、こんなとこに扉なかったっしょ。え、そっちしかも。この場所はもともと崩壊しておったが、さらにひどいありさまになってしまったの。そうだね。
確かこの辺りじゃったか。すまんが、お主たち、これをどかしてくれんかの。いいわ。わかったわ。これをどかすのね。ほらほら、あなたもそっち持ってちょうだい。うん。ロー様、これは階段こんなところにあった。これは地下通路への入り口。あー、ユグノアに何か危機が訪れた時に城の外へ逃げるための道じゃ。わしの読みが正しければ、この先に夢で見た戦士の手がかりがある。さあ行くとしようかの。なんかロウ様すごい妙に落ち着き払ってるけど大丈夫か。なんか心当たりでもあんのかね。ユグノア城地下、割と広い。魔物とか出てきてもおかしくねえな、これ。はあ、宝箱とかあるね。そっか、前回全然こんなのに気づかなかったけど。それともあれかな、世界に異変が起きてから発生するマップなのかな。ネズミは少しいるみたいだけど、うん、特に何か壊せたりとか入手できるアイテムがあるわけではないよね。宝箱があそこにあるだけかな。はい、ネズミごめんよ。賢者の先生4個。なるほど、それぞれに持たしとけ的な感じかな。持たしとけ、なんか賢者の石持たされてんの気になるよね。道具袋、賢者の先生、これね、渡しておこっか。ロー様に2つ持たしておこう。はい、やっぱ魔力一番使うのはロー様だから。あ、なんかいる。口惜しい、口惜しい。本当にいたんかい。おのれ、またやってきたのか、邪悪なる魔の者たち。これ主人公のお父さんか。貴様ら魔族のせいで私は全てを失ったのだ。許さんぞ。アーウィンか、これ。この戦士はやはりこやつと話がしたい。一旦こやつを沈めるのじゃ。オッケー、殴って黙らせやん今。口惜しい。嘆きの戦士、さて絶対強い。あ、これカメラで移動できるんだ。カメラ移動。あっ、全然知らなかったわ。手加減なしでしょう。眠らせてもっていう気するよね。だからここはもうハヤブサ切りでガンガンダメージ与えていくか。いいね。防御とか下がってくれると嬉しいんだけど、みんなの素早さ上げたりとかか。素早さを下げるのはいいんじゃない。はい、慌てないの。下がったね。オッケーで、かつ防御力もガクッと下がってほしい。他はないね。はい、よーしゃ、せんざい。オッケー。私の全てを。ダークブレイク。呪い？呪いってさ、何だったっけ？呪われて何か悪いことが起こる。あ、攻撃が失敗したりとかするんだっけ？呪いを解く方法って何だったっけ？忘れちゃったけど、まあいいでしょう。変速の剣。いいでしょう。はいはいはい。特技でなんか
呪い祝福復活お祓いあるやん。災いを去れ。オッケーです。HP めっちゃ減ったけど、呪いって解くと HP 減るの？そういうこと？マジでそんな効果ある？嘘？ちょっとロー様のターンになったら祝福の雨とかやっておきたいですね。あまーれーうんって一言だけ言うのやめてもらって。超早ぶさ切り。いやいやいや、ダメージはなかなかいい感じで与えてるよ。あ、2回攻撃。何早ぶさの剣でも装備してんの？あ、いいよ。OK。ツッコミかな。なんでやねん。OK。で、特技、癒しの雨。降り注ぎ、癒しの雨。よし、いいでしょう。魔の者よ。ビッグバン。強いな。さあ、呪われるがいい。最大 HP が下がるのか。なるほどね。ちゃんと見てなかった。全速の剣。オッケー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 。呪い解きたいなーって思うんだけどね、本当はね。ちょっと素早さグレーがガン上げようか。ピオラ。超早ぶさの。超早ぶさ切りをガンガンできるようにしましょう。で、呪い解かないと。待って、連携でなんか、バカバカバカ。違うね。違うね。そういうことではないね。OK。お祓いしましょう。お祓いしましょう。災いを去れ！ OK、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 OK。よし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 。いいね、いいね、いいね。よし。じゃあグランドレベラで行きましょう。一気に行くぞい。おーや、成長した息子の姿見てください。倒しはしなかった。超早ぶさ切り決まれ。オッケー。まあ安定して倒せたんじゃない？そんななんか危うくは ならんかったな。はい、オッケー、ありがとうございます。口を静す。よくエレノアとは息子を。やっぱり許さん。決して許さんぞ。アーウィンか、これ。なんでそんなことを。もしかして戦士ちゃん、勇者ちゃんを知ってるの？いや、我が息子って言ってたじゃん今。やはりそうか。お主はアーウィンじゃな。アーウィンはこのユーノア王国の王であった男じゃ。それと同時に勇敢なるユーノアの戦士でもあった。そして我が孫よ、アーウィンはお主の父親じゃ。まさかこんな形で再会するとは。アーウィンよ、なぜお主はこのような姿になってしまったのじゃ。わしによく顔を見せておくれ。怖い。な、これは一体。あ、ついに来てくれた。彼を救ってくれる人が現れるのをずっとお待ちしていました。この声には聞き覚えがある。エレノアだね。夢で我々に助けを求めていた声だ。あなた方のおっしゃる通り、彼はこのユグノア王国を治めていたアーウィン王です。16年前、ユグノアを襲った悲劇の時、彼は闇にひるむことなく戦い抜き、正義の光を胸に
立派に王国を守りました。しかし今やその光は失せてしまった、うん、今の彼は生きることも死ぬこともできない悪夢をさまよう悲しい屍。どうかお願いします。暗く悲しい悪夢から彼を解放してあげて、彼の絶望に光を照らしてあげてください。今の声は一体。この戦士の正体がアーウィンだと分かった今、ね、このまま放っておくわけにはいかんの。しかし一体どうすれば。あ、この状態、セーニャがいればね、浄化できたのかもしんないけど。覗き込んだら吸い込まれた。新鮮な食材がやってきよったわい。何年ぶりかの。この元凶となる魔物がいたわけね。さあ、我が絶望の中に落ちてくるがよい。極上の悪夢を貴様にも見せてやろう。ちゃっちゃと倒しちゃった方がいいとは思うんだけど。口惜しい。もしあの日に戻れるのなら、地獄の豪華に役立てもいとわぬ。口惜しい、口惜しい。昔に飛んだ。あだね、昔に飛んだね、これね。アーウィン様、この度は記念すべき祝杯の日にお呼びいただきありがとうございます。何の祝杯だ。ご子息のご誕生は私たちにとっても喜ばしいことですわ。出産の時か。本当におめでとうございます。でもエレナは立ってなかった。後ろ、ありがとうございます。本日は我が国ユグノアにとって特別な日、祝杯の宴をゆっくりとお楽しみください。サマディオ、クレイモランを、お二人ともようこそユグノアへ。いやいや、久しぶりですな、アーウィン殿。このような盛大な宴での歓迎、感謝いたしますぞ。本日の四大国会議はロトゼタシアの今後を決める重大な会議。はいはい。我が国サマディだけのけ者にはさせませんからな。一つよろしくお願いいたしますよ。四つの大国の王が一堂に会するなど、わしが知る限り前代未聞の事態じゃって。そうなの。それほどご子息、伝説の勇者は我々にとって重要な存在だということ。本日の会議楽しみにしておりますぞ。我が息子のため遠方から来訪していただき心より感謝いたします。四大国会議が始まる際にまたお声をかけさせていただきます。私は準備がありますので、これで。デルカダル王はどこに。デルカダル王は老様とお二人で城の中庭の方に行かれました。デルカダル王、老様、そろそろ四大国会議を始めましょう。お二人とも準備をお願いいたします。老から話を聞いたぞ。そなたの息子があの勇者の生まれ変わりとはな。はい、息子は四大国会議の場で皆様にお披露目するつもりです。この後襲われたんでしょう。こんな大勢の方に祝福していただいて
改めて実感しました。やはり勇者は我々にとって希望の光。うん、話は後ほど聞こう。先に会議室へ行っているぞ。勇者はロトゼタシアの命運を左右する重大な存在だからな。みんな思うところがあるんだろう。だね。さあアーウィンよ、そろそろ時間だ。あの子を預かりにエレノアの部屋に行ってきておくれ。さっき広間にエレノアいるかと思ったら全然そんなことなかったね。そりゃそうだよな、出産直後だったらそんなすぐみんなの場所になんかこう会いに行けるほど体力残ってねえよな。だって骨盤バッキバキやぞ、出産直後っつったら。どこだっけエルノアって。レオ様を向こうの扉を開けて左に曲がった先。あ、はい、こっから先行って左か。はいはいはい、こっちね、左ね。ほい、赤ちゃんってこんなに小さいの。マルティナ、ちょっと触ったら壊れちゃいそう。エレノア様、この子に触っていい？この子ったらマルティナのこと好きみたいね。遊んでほしいって言ってるわ。赤ん坊って指とかめっちゃ掴むよね。なんなら足の指でもいろいろいろなものを掴むからな。希望の子、この子が大きくなったら父親に似ていかなる困難も乗り越える力強くたくましい子になってほしいわ。エレノア様に似たらみんなに優しい子になるわね、きっと。やっぱこの直後か。さあエレノア、もうすぐ四大国会議が始まるよ。ごめん、ちょっと飛ばしたかも。首座ってないんだからそんな持ち方しないで。怖いおじちゃんがいっぱいだけど、何があってもパパが守ってあげるからな。出産直後の子供そんな風に高い高いできねえから。まったくあなたったら、そう強く抱きしめたら苦しいじゃないね。今日みたいな特別な日に急にこんな天気になるなんて。私さっきから何か胸騒ぎがして。エレノは安心してくれ、何があっても君とこの子は私が守るから心配いらないよ。優しい。アーリン様、私はははマルティナのお父さんは強くて勇ましいデルカダル王だ。私よりよっぽど頼りになるよ。さて会議が始まる時間だ。私はそろそろ行ってくるからね。エレノア、後のことは頼んだよ。うん、行ってらっしゃい。あなた、坊や。さあ、こっからムービー長いぞ、きっと。あの子が、そうなのか。あのあざがある。間違いあるまい。オープニングってこのシーンなんだ。結構キツキツやな。暗黒の深淵にたゆたう
邪悪の神、凍てつく黒き闇をまといて母なる大樹に迫りし時、光の紋章を携えし勇者、聖なる剣で邪悪の神を打ち、閃光となりてロトゼタシアの地を光で照らさん。老主戦記終わりの歌か。戦記曰く、邪悪の神は古の勇者によって滅ぼされ、世界は平和になったはず。しかし以前に比べロトゼタシア各地に魔物が増えたこと、皆も気づいておろう。アーサー王率いるヴァンデルフォン王国は邪悪な魔物に襲われ滅びたと聞いています。このような事態の中、勇者と同じ痣を持つ赤子が生まれた。これが何を意味するのか、聡明なる王たちの見解を問いたいと思う。サマディ王だけなんかバチがやっぱりな。邪悪な神だとか魔物が増えたとかいろいろおっしゃいますがね、どんなに不穏な影が世界を覆うとも、こうして伝説の勇者が誕生したのですぞ。勇者がいる限りこの世界の平和は約束されているではありませんか。でも準備は怠らない方がいいと思うよ。なるほどの、勇者がいる限り平和は約束される。それは多分ね、一番最後の結果論だと思う。ロー殿も人が悪い。先ほど語った老主戦記、肝心な部分が抜けておったようじゃが。始まりの歌、老主戦記の第一章、勇者の誕生が記された序言だ。生命を紡ぐ命の大樹、その息吹より生まれし光の勇者。勇者の光、尽きることなきまばゆさで、果ては漆黒の影を生み出さん。影の名は混沌を滑る邪悪の神なり。光の勇者が生まれたからこそ影の邪神が生まれるってこと？それでは伝説の勇者自身が邪神を誕生させたと。夜の暗闇がなければ星が輝けぬように、光がなければ闇も生まれない。太古の昔より定められた摂理じゃ。光が強いところほど影は濃くなりますからね。光と闇は常に表裏一体。勇者の誕生は命の大樹の福音か、邪神の目覚めの暗示か、果たして。言葉が過ぎますよ、クレイモラン王。勇者が悪と同等の存在などと。そうは言ってないよ。勇者が良い存在だとなぜ言い切れる。不吉な影は魔物だけではないぞ。ごめん、言ってたわ。最近になって夜空を輝く勇者の星が鈍い光を放つようになったじゃろう。ご子息の誕生と同時に起きた異変じゃ。何じゃ、赤ん坊殺せっての。なんということ。わしには聞こえるのじゃよ、まがまがしい輝きの中、勇者の星が歌うロトゼタシアを混沌へ導く破滅の歌が。ひどい言い草だね。そらクレイモラン王も数年後死ぬわ。デルカダル王。緩やかにだが確実に、世界には禍々しい足音が近づいている。その兆しが各地で起こっているのは真実だ。まあ、勇者の生まれたこととの因果関係はさておき、魔物が増えてきているのは、事実だからね。我々は上に立つ者として
ロトゼタシアに住む全ての民のためにその元凶を絶たねばなるまい。たとえそれが伝説の勇者であってもな。これは戦争だぜ。それはこの子を亡き者にしろ、そう言っておられるのでしょうか。息子が生を授かる直前、命の胎児から聖なる光が発せられ、夜明け前の空をまばゆく照らしました。その直後、その光に共鳴するように光り輝くあざをその手に携えたこの子が生まれたのです。この子は孫うことなき伝説の勇者、大いなる闇を晴らす力として命の大樹が与えてくださった希望の光です。光と闇は表裏一体などではない。命の大樹の申し子である勇者の聖なる光は必ずや闇を消し去る。私はそう信じます。よくぞ言った、アーウィンよ。もしも我らの意見に賛同していたら、即刻勇者を引き取るところだったぞ。試したんかい。勇者は命の大樹の意志、我々に与えられた光の力だ。全力で守らなければなるまい。ちと意地悪が過ぎたかの。ぶっ殺すぞてめえ。お主の誠の心を知りたかったんじゃ。許せ、アーウィン殿。我が国は勇者への支援を約束する。その子が16歳になった暁にはデルカダールで修練を積ませよう。勇者にはいち早く我々を導く力をつけてもらわんとな。デルカダール王、皆さんありがとうございます。て一件落着ですな。まあ私はこうなると思ってましたがね。お調子者だな。では結論は出たようだが、我らの心は一つとなった。首座ってないから。全ては命の体重の導きのもとに。さあこれで四大国会議はしまいだ。勇者を待ちわびている者たちにその子の顔を見せに行かれよ。はい、デルカダール王、ありがとうございます。それでは皆さん、長々とありがとうございました。四大国会議はこれにて。あ、アーウィン様。何者か。どうした。皆様お逃げください。魔物が我が城に。いち早く攻めてきたんだよな。雨が降ってるのに炎使いが泳いどる。皆さん大変です。多くの魔物がこちらに向かっています。どうかここからお逃げください。このあとエレノアも死んじゃうの。あ、そうだよね、勇者を連れて逃げたはずだもんね。よし、じゃあ今回はここまでにしましょうね。長くなっちゃうから。はい、それでは最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録高評価をよろしくお願いいたします。ではまた次回お会いいたしましょう。失礼いたします。